はい、こんにちは、くんです。ということでね、今回はね、ちょっといろいろね、リスナーからのアドバイスのコメントを読んで、ちょっといろいろ改善していくところは改善しようかなと思います。まず、このね、俺知らなかったんだけど、機能として。このね、動物のね、このズーペディアってのがあるんだよね、こうウィキペディアみたいな。これのね、あ、こんなところ住んでんだ、こいつ。まあ、これはどうでもいいんだけど、この、こいつらと一緒に住めば、なんか一緒に住みよいみたいな。ガチョウ、スプリングボック、アフリカ水牛、アミメキリン、オジロヌ、サバンナシマウマと一緒に住めばいいみたいな。共存可能な動物とか、あとまあ繁殖の条件で、こんな感じで。優先度とか交尾システムとかも書いてあったりする。なんかこの辺ちょっとあまり見てなかったから、今後ね、ちょっと見ていこうかなと思います。まあ、とはいえね、昆虫たちは、なんかほっといても勝手になんかゴキブリ増えるから、どうでもいいっちゃいいんだけど、まあちょっと、このデザート兵はい。こういうやつですね。はい。交尾システム。一匹オスがいて、たくさんメスがいれば OK っていうシステムらしいね。とはいえ、まあバランスよくはしてますけど。あとね、その、一個謎だったんだけど、スタッフに飼育の場所を決めた方がいいっていうさ、意見があったんだよ。このスタッフに飼育エリア、勤務区域か。で、勤務区域決めてないやつって何やってんのかなっていうふうにちょっと思ったんだけど、一応仕事はしてるっぽいんだよね。なんかムーンウォークしてるぞ、こいつ。マイケル。一応仕事はしてるっぽいから、いいのかなって気はするんだけど、何やってんだ、仕事やっぱしないのか。だから、勤務区域そこまで決めなくてもいいような気がしなくもないというふうな感じの、今日この頃です。どうなんですかね、これ。決めた方がいいんですかね。で、お水の場所とご飯の場所は話した方がいいっていうふうな話があったんで、ちょっと今から話します、これは。どうなんだろう、それなんかどこにも書いてなかったんだけど、そんなもんなのかな。まあ、それ腐るからってことなのかね。この辺とかにじゃあ置いてみますか。で、あと、募金箱の収益はでかいって話で、募金箱は動物の近くに置いた方がいいですよって話があったんで、ちょっと動物の近くにね、募金箱を置いてみます。で、置く募金箱なんですけど、やっぱここですよね。ゴキブリ募金箱、置きましょう。ゴキブリがたくさんいるところにね、募金箱を置いて、動物がいるところにこう置くと。だから募金っていうより、これ投げ銭感覚なのかな、イメージとしては。あと、客が、その、動物に餌をあげるシステムみたいなのがあるっぽいんだよね、どうも。ただね、それがね、まだね、ちょっとアンロック、探したんだけど、今のところなんか客向けのそういうのがアンロックされてないから、もしかしたらまあ、今後あるのかなっていう風な感じです。現状なんかアンロックされてるような感じがしないですね。多分研究のあたりを触れていけば多分いけるのかな、みたいな。この飼育、あ、でも飼育エリアマックスになってるね。土産物ショップとかその辺なのかな。あとフェンスも一応研究はしてます。でね、先生乗り越え不動なフェンスをね、こいつ？このなんかレンガはどうやら乗り越え不能らしいので、多分虎でも大丈夫だろうということで、虎さんを、ちょっと、この中入れてみますわ。早速虎さん行きます。はい。虎を投入します。ついに、我が動物園に。で、スタッフの勤務先で、勤務区域を編集。4番も勤務区域にするか。さあ、入りますよ。で、餌の品質。まあ、地形などなどは OK。OK だね。で、食性も大丈夫。充実品もある。実はね、いろいろ、おお、元気がいいね。おお、なんかやってる。血の匂いがついてるらしい、これ。すげえな。ちょっと昼間になってまた見てみたいね。なんか水に浸かったり、ちょこちょこしたりしてる。さすがに逃げ出さないでしょう。いいね。なんかこんなとこ、こんな上から、なんか、おいおい、うんこしたぞ、いきなり。表情がいいね、やっぱり。あ、なんかやってる。大丈夫か？大丈夫か？ちょっとなんかバグり始めるの面白いよね。ここ、おい、ちょっと待って、え、野生を見る。大丈夫だよな。これゲームだもん。多分大丈夫。あ、大丈夫だ。よかった。もうまあ、虎のおかげでだいぶ、こう、動物園としてのこのグレードは上がったんじゃない？ただ虫感じゃなくなったでしょ、少なくとも。虫虫昆虫パークじゃなくなったから、大丈夫だと思う。どんどん売ってるよ、これ。これ、はい、動画外でも、どしどし売ってます。これ、見てください、左下お金。いつの間にかこれ、お金すごいことになってますよ、これ。つまりそういうことなんですよ。繁殖力は半端ないからさ。まあ次の動物だね。目指すは。ちょっともう虫センターで金は稼ぐとして。問題はこの虫センターをいつか辞める日なんだよね。虫センターをいつか辞める日が来るのだろうか。そしてその日が来るのがちょっと嫌だな気持ちがあります。はい、で、この豚小屋
豚小屋もね、一緒に住めば社会性を営める動物っていうのが何匹かあったから、そいつらちょっと入れてみようと。アフリカ水牛か。さすがにアミメキリンは入れれないかもね。アフリカ水牛とかオジロヌーとか、ダチョウ、セーブルアンテロープ、すぐとライオンとかに食われそうな生き物だな。アフリカ水牛ちょっと入れてみたいですね。ちょっとアフリカ水牛ちょっと入れてみましょう。アフリカ水牛は売ってるかな。あ、売ってんじゃん。しかもつがいで、いいね。都合が非常によろしい。お、ライオンもね、ねんねんしてる。ライオンかわいい。やべえ、ちょっと待って、耳ピクピクしてない？え、やば、え、クソかわいいんだが、なにこれ、クソかわいいんだが、やばすぎん、やばすぎん。これにゃんにゃんじゃん。もうほぼほぼにゃんだよ。耳ピクピクしてるし、うちの猫っぽい。この耳ピクピクさせるの。あ、出た水牛。あ、水系エリアがいるのか。あ、できたできた。よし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 。あんでね、そのスペースっていうのは広さを広くしろってわけじゃないっていうのを学んだ。あの、リスナーさんが言ってました。何かをね、教えを請うときは俺リスナーさんっていうから、普段はもう人書きだけど、何か教えを請うときはやっぱりね。あ、ちょっとあのリスナーさん、これ教えてください。範囲ってこれ何？ここからオジロヌーミンのか。これ昆虫パークだぞ。ここストレス、動物は動揺して隠れようとしています。隠れれる用のこう寝れる用のシェルターいる？でかっ。これでどうだ。ああ、オジロヌーが、ええー、よかった。充実品がないから怒ってんの。ちょっとオジロヌーが好きな充実品は多分あるだろ、研究してるだろ。そんなもんたくさんあんだから、充実品なんて。オジロヌーサッカーボール好きらしいから、サッカーボール置いとくわ。動物の群れに幼体と生態が少なすぎる。あー、じゃあ もうちょっとじゃあオジロヌー増やしてもいいのか。じゃあオジロヌーもう一匹増やします。森林狼ってこれ結構面白そうだよね。あー、ようやくなんかちょっと落ち着いたな。ほんと虫のおかげ。よし、これさ全部選択して売れりゃいいんだけど、なんか売れないんだよ。あ、え、船、これは売れるんだ。何個か選択すればいけるのか。儲かりまくりやな、虫はほんまに。あ、そういえば昆虫エリアの募金箱はどうだ、調子。あ、すごっ、ゴキブリ募金すげえぞ、激アツやんけ。だいぶうまくいってきたね。あー、ここから本当になんか始まりそうだな。てか全然人気なくなってね、なんかここ。え、人は、え、は、は、死んだ。え、俺の気づかぬうちに死んだ。うわ、死にやがった。うわ、マジか。死んだか、普通に。いないもんな。あ、マジか。死んだんだ。いつ死んだ、いつ死んだ。すげえな。うわ、子供身ごもりまくってるね、ゴキブリちゃんは。なんか、もう、俺、虫売りおじさんになってる。俺、動物園経営してさ、綺麗なパークを作るゲームをやろうと思ってたんだけどさ、もう、虫売りにさ、夢中になっちゃってさ、永久に虫を売り続けてんだよね。昆虫虫師のくんって呼んでくれ。見てこれ、一重百千万、もう11万なんて、もう金がすっげえことになってる。スタッフもちょっと増設してもいいけどね、飼育員。まあでもどうだろう、スタッフはこんなもんでいいのかな。アフリカライオン、さすがにライオンとトラは一緒に。でもさ、ライオンとトラって交尾したりするよね。純濃度、気温がとても暑い。あ、そうなんだ。クーラー置きますわ。これどうだ、だいぶ気温良くなってると思うけど。ああ、よかったよかった、素晴らしい、お満足げ。あ、やっぱなんかすごい神々しさあるよね。やっぱ伝説の中国人とかが伝説の動物みたいな感じに言っただけあって、やっぱ多少のこうなんか何かを感じるような、神々しさみたいなものを感じる。ちょっとは観客にサービスしてあげてくんね。名前何？ニキータ。オスなんだ。オスでニキータなんだ。ニキータもうちょっとこうなんかお客さんにサービスとかなかったですよ。ニキータはそういうのないか。アムルトラ、オスオスはちょっとな。つがいがいれば子供産んだんだけどね。ジャイアントパンダとか飼いたいよね。西チンパンジーとかさ、これどうすんのって感じだけどね。グループサイズ、群の大きさ5頭。これ西チンパンジー、これさ、たくさん一気に買わなきゃいけないわけじゃん。最初絶対なんか寂しがるよね。ああ、でも2匹ぐらいいるのか。ダチョウ、ノンさん。ダチョウもなんかいいな。出た。西ローランドゴリラ。ちょっと飼ってみたいな、あいつが。ああ、でも、1頭のオス、4頭のメスか。メスがいれば、まあ、オスを先に飼って、ちょこちょこ見て、メス1台購入みたいな。
こんななんか上が塞がってないさ動物園になんかゴリラとか飼えんのかな。次回はこの動物園ようやくお金が整ってきたんで、あのこの虫のゴキブリのおかげでね、ゴキのおかげで整ってきたので、そろそろ装飾などしていこうかなと思います。ということで。